チャレンジスピリッツ、スポーツの未来を考える。東京オリンピックをどのように開催すべきか。日本のスポーツ界を牽引してきた川淵三郎氏からは意外とも言える意見が。オリンピックの来年延期についてどうお考えですか。どういうふうになりますか。いずれにしろプロスポーツはやっぱりいいパフォーマンスを見せる。そのために選手は日常、今まで以上にやっぱり切磋琢磨して練習をして、グラウンドでそのいいプレーを見せるということが大前提で、そこに付随するのは絶対にお客さんがいないとプロとして成り立たないわけですね。成り立たないという意味はお金が入らないかとか入場料金が入らないという意味よりも、観客歓声、感動、そういったものが選手のプレーを一段こうレベルアップさすんですよね。ただ単にその自分が今まで一生懸命切磋琢磨したプレーをそこでちゃんと見せるだけというよりも、やはり多くの人の支援やバックアップやそういう声援を受けて選手がより高いレベルのプレーが初めてできるんでね。で、観客がいなかったらもう話にならないですよ。プロなんか存在する価値はないと僕は思ってるんですよね。だってだから、オリンピックも観客なしでやるかどうかっていう話あるけど、観客のいないオリンピックなんかやめた方がいいと僕は思ってますよ。それはオリンピック、お客さんがいて初めて普段持っていないぐらいの力を発揮できるのは多くのそこに観客がいるからなんですよ。だからそういう意味ではね、まずやはり選手以外の関係者がいかに多くのファンをスタジアムに集められるか、それはそこに行ったら日常生活にプラスになることがいっぱいあるから、そこに行きたい、そういう試合を見たい、試合を見たら本当に自分がより豊かになるというふうなものをどういうふうにして作り上げていくのか、もうそこがね、それができないとプロスポーツもあんまり未来はないと思いますね。もう見るスポーツもやっぱり音楽や芸術と同じぐらい人の心を豊かにする大事なものではありますよね。もうね、それやっぱりそれがないとプロとしては成り立たないし、それこそがスポーツの存在価値なんですよね。そこで誰もいないで、ただテレビで素晴らしいプレーを見てる、よかったよかったなんていうのは本当の感動を呼ばない。本当はもっとより良いプレーができるはずのものが、そのバックアップ、応援のバックアップがないから、それ以上のものが出せない。だからだんだんくだらなくなっていきますよね。つまらなくなっていくと思いますよ。バッハ会長、コーツ委員長が、どんなことがあったってオリンピックをやるんだっていうことを言われましたよね。で、僕はね、今、J リーグ、それからプロ野球が5000人を、50% というか枠を外して、5万人収容のスタジアムなら2万5000とか入れていいよっていうふうにもう変わっていくと思いますね。で、そういうものを、ともかく、それぞれの関係者がいろんな努力をして、感染者が出ないようなことでこれを運営していけば、オリンピックはじゃあもうその延長線上でここまで大丈夫だよということになると思うんですよ。試合前のそういったいろんな感染をさせない努力と、もし問題あった時にはどうそれを早く収束させるかっていうね、それをね、できるだけこのオリンピックまでにある程度成功させてほしい。で、来年3月ぐらいからまた J リーグと、それから4月からプロ野球が始まって、そのオリンピックの前に3ヶ月ぐらいそういう期間があるわけですよね。そうするともう日本の今の経験から言って、もうここまで入れて大丈夫だというようなことになってほしい。そういうふうな意味での関係者の努力をしてほしいっていうことが一つと、それからオリンピックを従来通りするっていうならば、また各国でコロナがまだ収束してない、で予選できない、参加できない、これじゃあこの地域社会の中で選手を選べないってなったら、もうその競技はもう開催しないと。要は今までの延長線上での
そのオリンピックの参加資格、その参加条件をカバーしたものについてはちゃんとやりますよって、うん、そういうことをやるべきだと思うんで、これからのオリンピックのことを考えてもやったら大きくなって、オリンピックそのものが、バッハ会長もこれをどう縮小するかということで頭を悩ましているようだけど、今回の来年の東京オリンピックに関しては完全な形ではなくて、局部的にその競技が完全な形で実施できる競技のみを東京オリンピックの参加競技として認めるっていうふうにね。なるほどなるほど。やっぱりね、そうすべきだと思うんです。だからコーツ委員長言うように絶対に開催するっていうのはそういうやり方で開催できますよ。だからまあ僕が今希望するのはやっぱりプロ野球と J リーグが日本のスタジアムで全然問題なくこれだけの人数でこれだけ長い間やったけれどもこうこうこうでしたよと、だから皆さん心配なく来てくださいよと言える実績を示してほしいと、それをすごく期待してます。その意味でやっぱりスポーツ文化が根付いて各地域に根付いているということがオリンピックの開催にもプラスになっていくという意味で、やっぱり地域地域でのスポーツが各地で盛んになるって大事なことなんですね。 もちろん大事なことですよね、はい、本当に、はい、川淵さんは独占インタビューの中で、スポーツはスタジアムで感動を共有することに最大の意義があると、だからこそ無観客での開催はありえないとおっしゃってますけども、はい、この考えについてはどう思われるでしょうか。皆さん、オリンピックそのものが祝祭空間っていうか祭典お祭りなので、そもそもスポーツの本質を持ってるのはやっぱりアスリートが最高のパフォーマンスを発揮してるのは見られるっていうか、要はそこでの雰囲気でもう本当のその個人の能力を超えるような限界までのパフォーマンスを見せることができると思うので、それはやっぱりオリンピックっていうのはやっぱりそれなりの頂点を目指すのですから、やっぱりそれなりの観客がいて盛り上がった中でやっぱりやっていただくっていうのが一番いいっていう、そういう思いは私もありました。ただそれでも先ほど言ったようにやっぱりつないでいくってことを考えると、ある程度の制限とかっていうのは少しずつ判断しながらやっていくべきかなと思いますけれど、うん、島田さんはいかがでしょうか。そうですね、最悪の選択肢ですけど、まあ、無観客であっても私もやるべきではないかなというふうに大市長の前でお話するのなんですけど基本的には、当然のことながらお客様を迎えて、やると、まあ、選手たちはそのファンの中で見られることによって力を発揮するとか競技レベルが上がっていくっておっしゃってたのは事実そうだと思いますから、それは理解した上で、とはいえこのコロナ禍においてコンサート会場とかね、ああいうところにも人を入れられなくなった時に、アーティストが、スタジオとかでこうライブ配信とかをして、それでもファンの人たちを魅了していくっていうようなこともできてる、これも新しい時代の変化かなというふうに思うので、入場か非入場かっていう議論だけではなくて、非入場の中でもかなりリアリティを持って今のテクノロジーを使って、面白い感染体験できるようになるっていう意味では、視聴者を満足させることはもうだいぶできると思うんですよね、あとはその競技者がどこまでそのアドレナリンが出ると言いますか、ファンがいない状況でもっていうところの話だけだと思うんですけど、そこはオリンピックという舞台を持ってすれば、かなりプロフェッショナルに超越していくんじゃないかなって考えると、私は無観客でもやってよしというふうに思っております。川淵さんすいませんって感じですまあ、次のスポーツを考えていくっていうことを考えていくと、あらゆるアプローチを持って、その川淵さんの言われているその感動っていうところをどう伝え表現できるかっていうところだと思うんですよね。だからプレイヤーだけではなくてお客さんも入れたところがスポーツではないかっていうところですよね、はい、あとは、J リーグも野球もそうでしたけど、無観客で選手たち大変だった時期もあったと思うんですよね、パフォーマンスを発揮していくのに。いや、ただだけどあれだけでは味気ない部分があって、もしかしたらあれだけでいいんじゃないかって思われることもあるかもしれませんけど、僕もそうだったんですけど、やっぱ前のスタジアムだとちょっと別の力が働いたりとかするんですよ。へー、ちょっと持ってるものしか力出せないって言われるじゃないですか。そんなことないんですよ。それ応援されるとそれ以上の奇跡的なプレーができたりとかするので、お客さんによってやっぱりこうああいったオリンピックパラリンピック大事な部分で大事なところで奇跡的なプレーにもつながる、お客さんの力で、そこは必要かなと思いましたけどもね。
北澤さんね、私はね、ああ満員の応援を受けたことが実はないんですね。なるほどね。もうちょっと少ない応援しか受けたことがないんですが、うん、でね、応援はね力になります、うん、自分の力がね 120% になるんですが、うん、120% の力を持ってしてもね、やっぱり一勝もできませんでした。いやいやいやそれはね、投げるのが立派です。去りながらこれスポーツのスポーツ工業のね、うん、基本ってやっぱり満員のスタジアムなんですよ、うん、スポーツ工業ってまあ4つのアイテムがあると言われてましてね、チケット、放送券、スポンサー、うん、そしてまあグッズなんですけど、ライセンスなんですけどもね、この4つが基本なあの4大収入源と言われてるんですけど、やっぱりね、すべての基本は満員のスタジアムなんですよ、うん、満員のスタジアムになって、それでもまだ見たいという人が外にあふれているからメディア価値が生まれる、そうすると、はい、うん、というのがもともと原点ですのでね、うん、あの川淵キャプテンがおっしゃったことっていうのはまさにその原点が失われると後の3つもついてこいよと、うん、いうことなんだと思うんですね、うん、はい、とはいうものの、うん、差はされ、それはもうあのキャプテンの川淵さんのおっしゃる通りだと思うんですけどね、うん、一方でまあオリンピックについてこれをどう開催するか、うん、まあ、先ほどあの島田チェアマン、それから岡村社長もね、あのおっしゃった通り、まあ、もちろんフルフルでやれるに越したことはないと、うん、じゃあでも最後の一戦どこで守るかっていうと、まあ、無観客ぐらいならやらない方がいいというよりも、無観客でも何でもとにかくオリンピックをやって記録を残してあげる、うん、ところがまあ一番最後守ってあげる、僕ね極端な話リモートオリンピックでもありだと、うん、用意どんで東京とアテネと、ジャマイカで一斉にスタートする、ああ別々、それでタイムをね、あのタイムの競技なんかは、まあクンズホグレツの格闘系、これどうにもバーチャルじゃならないですけど、極端にそれでもいいからちゃんとオリンピックとしてのね正式な記録を残してあげるっていうのが、おそらく最後の最後を守るところなんだろうなというふうに、あの私はオリンピックというものについては感じているところです、うん。